いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。今日は私が施工した消防設備のシステム、自動火災報知設備受信機、自動火災報知設備副受信機、発信機、表示灯、非常警報設備非常放送、防滴型天井スピーカー、アッテネーター、電源制御機、カットリレーコンセントですが、こちらのシステムにですね、作動式スポット型感知器、2種のですね、熱感知器、こちらをですね、接続して、加熱試験機でですね、炙って、その後のですね、消防設備の動きについて確認していきます。なおですね、感知器が作動すると、受信機で一旦蓄積がかかり、蓄積時間経過後に発砲。1番の区域に接続しますので、1番の区域が発砲して、非常警報設備、非常放送、連動起動して、こちらですね、感知器発砲放送がまず流れます。それでですね、感知器発砲放送、回数はですね、無限にしてるんですが、設定は2分間にしてますので、第1タイマー、2分経つと、今度はですね、火災放送に変わって、またですね、第2タイマー、2分が経過すると、一斉火災放送に切り替わります。区分明度方式で最初は行ってですね、途中から一斉明度に切り替わる。そういったですね、設定になります。そしたら施工していきます。そしたらですね、作動試験していきます。はい、蓄積中点灯。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。感知器発砲。火災感知器が作動しましたので、現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。ただいま1階の火災感知器が作動しました。現場を確認してください。係員が確認しておりますので、次の放送にご注意ください。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。ただいま現場を確認してください。火災感知器が作動しました。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。ご注意ください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。ただいま1階の火災感知器が作動しました。現場を確認してください。係員が確認しておりますので、火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。
現場を確認してください。火災感知器が作動しました。火災感知器が作動しました。確認しておきますので、次の放送にご注意ください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災放送。1階で火災が火災感発生知器がしました。作動しました。落ち着い現場を確て認して避ください。難してください。Attention please. 火災感知器 There が is a 作動し fire ました。 on the first 現 floor. 場を確 Please 認してく proceed だ to さ an い。 emergency exit and evacuate the 火 building 災 in 感 a 知器 calm が作 manner. 動しました。現場を確認してください。火事です。火災感火事です。知器が作動1しま階した。で火災が現場を発生しま確認した。してください。落ち着いて避難してく火ださい。災感知器が作動しました。 Attention please. 現場を確 There 認 is し a てくだ fire さい。 on the first floor. Please proceed to an 火災 emergency 感知器 exit が作 and 動しました。 evacuate the building in 現 a 場を calm 確認し manner. てください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火事で火災感知器が作動しす。ました。火事です。1階で火災が発生しました。落ち着いて火災避感難してくだ知器が作動さい。しました。現場 Attention を確 please. 認してください。 There is a fire on the first floor. Please 火災感 proceed 知器 to が an 作動し emergency ました。 exit and 現場 evacuate を the 確 building 認して in く a ださい。 calm manner. 火災感知器が作動しました。火事です。現場を確認してください。火事です。1階で火災が発生しまし火た。災感知器が作動しま落ちした。着いて現避難し場を確認てください。してください。 Attention please. There is 火 a 災 fire 感知器が on the 作動 first しました。 floor. Please 現 proceed 場を to 確 an 認してく emergency ださい。 exit and evacuate the building in a calm 火 manner. 災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火事です。1階で火災。火災感知器が作動しはい、ま一した。斉火災放送。現場を確認してください。火事です。1階で火災が火発災生しました。感知器が作動しました。落ち着いて現場を確認避して難してくだください。さい。 Attention please. 火災感 There 知 is 器 a が作 fire 動しま on し the た。 first floor. 現場を Please 確認して proceed く to だ an さい。 emergency exit and evacuate the building in 火 a 災感 calm 知器が manner. 作動しました。現場を確認してください。火事です。火災感知器が1作動しま階でした。火災が発生現場をしました。確認してください。落ち着いて避難してください。火災感知器が作動しま Attention した。 please. 現場を There is a 確認 fire してくだ on さ the い。 first floor. Please proceed to an 火 emergency 災感 exit 知器が and 作動しま evacuate し the た。 building in a 現場 calm を確 manner. 認してください。火災感知器が作動しました。現場を確認してください。火災感知器が作動しま復した。旧かけます。現場を確認してください。火事です。はい、復旧。感知器が発砲した場合にはですね、こういった動きになります。そしたらですね、発信機を押して確認してみましょう。発信機の場合には蓄積がかからずに即受信機発砲。こちらの非常警報設備、非常放送はですね、火災放送になります。火事です。発砲、現場を確認してください。火災放送、火災が発生しました。部分明度、出火回、落ち着いて現場を確認してくだ状況さい。解明度。 Attention please. 火事です。 There is a fire on the 現 first 場を floor. 確認してくだ Please さい。 proceed to an emergency exit and evacuate the building in a calm 現 manner. 場を確認してください。火事です。火事です。火事です。現場を火事確認してです。1ください。階で火災が発生しました。火事です。火事です。落ち着いて現場を確認してください。 Attention please. 第2タイマ There ー、 is a 時間 fire 経過 on 後 the に、 first 現場 floor. を確認 Please してくださ proceed い。 to an emergency exit and evacuate the building in a calm manner. 現場を確認してください。火事です。火事です。現場を確認してください。火事です。火事です。現場を確認してください。火事です。火事で火事ですす。現場を火事確認です。してください。 1階で火災が発生しました。火事です。火事です。落ち着いて現場を避難確認ししててください。ください。 Attention please.
火事です。 There is a fire on the first floor. Please proceed to an emergency exit and evacuate the building in a calm manner. 現場を確認してください。火事です。火事です。火事です。現場を確認して1ください。階で火災が発生しました。火事です。落ち着いて避現場を難確認してください。してください。 Attention, please. There is a fire on the first floor. Please proceed to an emergency exit and evacuate the building in a calm manner. 現場を確認してください。火事です。火事です。現場を確認してください。火事です。火事です。現場を確認してください。火事です。火事です。火事です。現場を確認してくだ1さい。階で一斉火災報告。火事です。火事です。火事です。現場を確認してください。火事です。1階で火災が発生しました。火事です。火事です。落ち着い現場をて確認して避難ください。してください。 Attention, please. 火事です。 There is a fire on the first floor. Please proceed to an emergency exit and evacuate the building in a calm 現場を manner. 確認してください。火事です。火事です。現場を確認してください。 1階で火災が発生しました。火事です。火事です。落ち着いて現場を確認避難してしてください。ください。 Attention, please. 火事です。 There is a fire on the 現 first 場を floor. 確認してくだ Please さい。 proceed to an emergency exit and evacuate the building in a calm 現 manner. 場を確認してください。火事です。火事です。現場を確認してください。火事です。火事です。現場を確認してください。復旧かけます。火事です。火事です。火事です。現場をまず確認発信からしてください。 1階で火災が発生しました。火事です。火事です。落ち着いて避難してください。はい、復旧。発信機作動の時にはこういった動きになります。非常警報設備、非常放送の音声警報が鳴動したら、大切な命を守るための行動をとってください。火災時に発生する有毒な煙にご注意ください。この有毒な煙で命を奪われます。火災時には極力この有毒な煙を吸い込まないような対策を捉えてください。火災時には消火器による初期消火、迅速な119番通報、避難及び誘導が重要となります。避難及び誘導の際には誘導と誘導標識を目印にされてください。誘導と誘導標識は避難経路に設置されており、誘導と誘導標識を目印に避難及び誘導すれば、必ず最終避難口まで導いてくれます。矢印式の誘導と誘導標識があれば、矢印の向きが避難及び誘導の方向となります。大切な命を守るための行動をとってください。